型が外れた。型が外れた。よいしょ。あら。よいしょ。よいしょ。あら、よし。よいしょ。あら、もうちょっと早起きづけばよかった。よいしょ。少しそんなのしてる。全然ハマってない。そうなんですね。難しいんですよ、これは。もうちょっと早い段階だったらカポってはめられたんだけど、完全に外れてしまったから、ちょっと緩めがいいっちゃいいんですけどね。
12の、あ、そうか、ボックスは必要ないもんな。会社に戻ればあるけど。あ、あかん。ああ、久しぶりに苦戦をした。